はい、どうも皆さんこんにちは、福龍です。今回はボルケーノバイスタンプとバリトレックスバイスタンプをリバイスドライバーなしで鳴らす方法を教えます。まずまあここは鳴らさなくていいんですけど、一応鳴らします。でまあコンバインします。でまあ体験を鳴らします。でまあ後ろに、まあ、ここになんか押すところあるんですけど、まあ、ここを押すと変身音が鳴ります。まあこのように変身音が鳴ります。ではこの動画がいいと思った人はチャンネル登録・高評価お願いします。じゃあね、バイバイ。